最大の欠点、薪ストーブでありながら炎が見えないというところにありました。この焚き火缶はそれを完全に解消して、普通の薪ストーブと同じような概念で火を焚くことができます。煙突は90センチ横に伸ばしてダーッと上げる。この煙突が薪ストーブのストーブのよく燃える、ストーブがよく燃える秘密なようです。いろんな能書きがありますが、これだけ燃えれば何にも言うことはありません。この中間の煙突のところで熱が外へ排出されているようにな流れになってますので、もったいないと思います。この中間ジョイントの中で熱交換をする仕組みを考え出すと、完璧な暖房器具に変わるのではないかと考えています。これからの課題だと思いますが、いずれにしてもこの燃え具合完璧です。煙も出ていません。ちょっと外へ出てみましょうか。見えるでしょうか。これがちょっと変則的な煙突出口ですが、